永遠の救いの源のタイトルでメッセージを伝えます。今日の聖書箇所は、ヘブル人への手紙5章1節から10節までです。영원한 구원의 근원, 예수님이라는 제목으로 말씀을 전하겠습니다. 히브리서 5장 1절부터 10절 말씀입니다. はじめに日本語でお読みいたします。大祭司は皆人々の中から選ばれ、神に仕える事柄について人々に代わるものとして任命を受けたのです。それは罪のために、捧げ物と生贄とを捧げるためです。彼は自分自身も弱さを身にまとっているので、無知な迷っている人々を思いやることができるのです。そしてまたその弱さのゆえに、民のためだけではなく、自分のためにも罪のための捧げ物をしなければなりません。また誰でもこの名誉は自分で得るのではなく、アロンのように神に召されて受けるのです。同様にキリストも大祭司となる栄誉を自分で得られたのではなく、彼に、あなたは私の子、今日私があなたを産んだと言われた方がそれをお与えになったのです。別の箇所でこうも言われます。あなたはとこしえにメルキゼデクの位に等しい祭司である。キリストは人としてこの世におられたとき、自分を死から救うことのできる方に向かって大きな叫び声と涙とをもって祈りと願いを捧げ、そしてその経験のゆえに聞き入れられました。キリストは御子であられるのに、お受けになった多くの苦しみによって従順を学び、完全なものとされ、神に従うすべての人々に対して、とこしえの救いを与えるものとなり、神によってメルキゼデクの位に等しい大祭司と唱えられたのです。 아멘. 각 대제사장은 사람들 가운데서 뽑혀서 하나님과 관계되는 일에 임명받습니다. 그래야 그는 사람들을 위하여 예물과 속죄 희생 제사를 드립니다. 그는 자기도 연약함에 휘말려 있으므로 그릇된 길을 가는 무지한 사람들을 너그레이 대할 수 있습니다. 그는 백성을 위해서 속죄 제사를 드려야 하는 것과 마찬가지로 그 연약함 때문에 자기 자신을 위해서도 드려야 하는 것입니다. 누구든지 이 영예는 자기 스스로 얻는 것이 아니라 아론같이 하나님의 부르심을 받아서 얻는 것입니다. 이와 같이 그리스도께서도 자기 자신을 스스로 높여서 대제사장이 되는 영광을 차지하신 것이 아니라 그에게 너는 내 아들이다. 오늘 내가 너를 낳았다. 하고 말씀하신 분이 그렇게 하신 것입니다. 또 다른 곳에서 너는 멜기세덱의 계통을 따라 임명받은 영원한 제사장이라고 말씀하셨습니다. 예수께서 육신으로 세상에 계실 때에 자기를 죽음에서 구원하실 수 있는 분께 큰 부르짖음과 많은 눈물로써 기도와 탄원을 올리셨습니다. 하나님께서는 예수의 경외심을 보셔서 그 간구를 들어주셨습니다. 그는 아들이시지만 고난을 당하심으로써 순종을 배우셨습니다. 그리고 완전하게 되신 후에 자기에게 순종하는 모든 사람에게 영원한 구원의 근원이 되시고 하나님에게서 멜기세덱의 교통을 따라 대제사장으로 임명받으셨습니다. 아멘. アーメン。世界中の皆様愛しています。愛しています。 해피 뉴 이어. Happy New Year。 예, 새해 복 많이 받으시기 바랍니다. 今週と先週は、新との字を守る日と書かれています。この私たちはこの韓国人と同じように、旧正月の時で自分を信仰を守るの神道になりますようにお願いします。アーメン。アメン。皆さん、神様の教会と名乗るの異端を知っていますか？彼らは父なる神様がいるように、父なる神も
いると主張します。そして、残業者という女性を神だと信じています。問題は、その一端が運営している出版社の名前です。その出版社の名前はメルキチェデク出版社です。信徒の皆さんは、そこから出ている本を読まないようにしてください。彼らがメルキチェデクの本当の意味を理解して、出版社名を告げたとは思えません。もし意味を理解していったなら、앙상홍도 장길자가偽キリストであることが分かったはずだからです。メルキチェデクは創世記に登場する最初の名前です。アブラハムは老いのロトを救い出して帰る途中、彼にメルキチェデクに自分の一を捧げました。この出来事以後、私たちはメルキチェデクという名前を支援とヘブルビテの手紙でのみ目にします。このメルキチェデクと共に登場する旧約の職分があります。それが大祭司です。私たちはまず、大祭司がどのような役割を担っていったのかを見る前に、大祭司となる条件を確認します。大祭司は人々の中から選べなければなりません。しかし、人の思い通りになるものではありません。なぜなら、もう一つの条件があるからです。4節に、見言葉のように、神様の召しを受けなければなりません。私たちはこれを証明と呼びます。ここでの証明は2つに分かって考えることができます。イエス様を信じる者としての召しがあります。この証明は、すべてのクリスチャンに必ず必要な召しです。イエス様が私は羊の門と私は良い牧者と言われたとき、神の羊は神の声を聞くと言われました。神様の召しに応えてイエス様を信じるすべての人に与えられる恵みがこの召しです。すべてのクリスチャンは神様の召しを受けてイエス・キリストを信じ従うものです。この召しは神聖の召し、すなわち神の民として生きるために与えられた恵みの招きです。そしてこれは契約的に関係の召しです。エレミアが新しい契約を語るエレミア書31章1節で、神様は次のようにおっしゃいました。先生、よろしくお願いします。はい。その時、主の蜜げ、私はイスラエルのすべての部族の神となり、彼らは私の民となる。나 주의 말이다. 때가 오면 나는 이스라엘 모든 지파의 하나님이 되고 그들은 나의 백성이 될 것이다. 아멘. しかし、もう一つの召しがあります。私たちはこれを職業的、あるいは特別な署名と呼びます。生徒はそれぞれの生活の場で誠実に働き、神様の栄光を現れします。その働きもまた聖なる召しです。
しかし、牧会者はそれとは異なる次元の召しを受けます。牧会者は神様の御言葉を述べ伝え、聖霊典を取り行い、霊魂を牧する公的に職分を担います。ですから、牧会者は職業ではなく、聖職としての証明を明確に受けなければなりません。神様の召しなしに牧会することは、神様にとっても、教会にとっても、生徒にとっても、牧会者自身にとっても不幸なのです。だからといって、すべての生徒が祭司ではないという意味ではありません。旧約聖書の時代には、アロンの系の祭司が神様の前で民のために生贄を捧げました。イエス様はその祭司に代わって完全な大祭司として来られ、今やイエス様を信じるすべての生徒はキリストにあって聖なる祭司として召されています。ペテロの手紙第1、2章、9節は次のように語っています。先生よろしくお願いします。はい。しかし、あなた方は選ばれた種族、王である祭司、聖なる国民、神の所有とされた民です。それはあなた方を闇の中からご自分の驚くべき光の中に招いてくださった方の素晴らしい見業をあなた方が述べ伝えるためなのです。 그러나 여러분의 택하심을 받은 족속이요 왕과 같은 제사장들이요 거룩한 민족이요 하나님의 소유가 된 백성입니다. 그래서 여러분을 어둠에서 불러내어 자기의 놀라운 빛 가운데로 인도하신 분의 업적을 여러분이 선포하는 것입니다. 아멘. これはすべての生徒が生活の場で神様を礼拝し、隣人のために取りなし、福音を証しする聖なる祭司の使命を担うべきだという意味です。牧会者は公に立てられた祭司的働きを担いますが、すべての生徒はキリストにあって祭司的アイデンティティを共に持つ共同です。この地上でのすべての日常、すべての関係を、すべての働きは、神様に捧げられる生きたい生贄となるべきです。アーメン。祭司の最も重要な務めは、神様に直することから、すなわち生贄を捧げることです。この務めは、必ず人間だけが担うことができます。なぜなら、神様の前で罪を犯した当事者は、アダムとエバ、すなわち全人類にだった全人間だったからです。そして、アダムとエバの以後に生まれるすべての人は、現在をもって生まれました。すなわち、神様を知らない状態で生まれてきます。前に見たように、神様の恵みを召しがなければ、その霊魂は神様を知らないまま死を迎えます。その死を後に行き着く場所は、ただ地獄しかありません。すべての人は弱さに包まれています。常に罪からの誘惑にさらされています。そして大祭司の務めを担う者は、
他人のためだけではなく、自分自身のためにも捧げなければなりませんでした。もちろん、これはただイエス・キリストだけが成し得たことです。旧約の大祭司は自分自身のために贖罪の生贄を捧げなければなりませんでした。なぜなら、彼自身もまた、すべての人のために完全ない生贄を捧げることができない罪人だからです。ここで、私たちは大祭司の最も重要な務めを改めて確認します。神様に直することからを人々に代わって行うことです。旧約の捧げ物において、神の聖なる場所である至聖所に入ることができたのは、ただ一人、大祭司だけでした。しかも、年に一度、贖罪の日に、大贖罪の日にだけ入ることができました。その時、彼は自分の血ではなく、羊とヤギの血を携えて振りかけなければなりませんでした。ところが、大祭司に求められる条件がもう一つあります。それは愛です。アーメン。無知で惑われているものを忍び、彼らのために生贄を捧げなければなかったからです。そして自分自身のためにも生贄を捧げなければなりませんでした。しかし、その効力には期間があります。なぜなら、人は即罪の生贄を捧げているその場であっても、心の中で罪を犯してしまう弱い存在だからです。結局、このように弱く罪の中にある人間は、自ら祭司になることも、救いを成し遂げられることもできません。それゆえ、神様が祭司を立てられていました。アロンの権威に祭司も、メルクチェデクの権威の大祭司であるイエス様も、すべて神の召しによって立てられたのです。旧約のアロンの権威の大祭司とメルキチェデク権威の大祭司あるイエス様を共通点は神様の召しを受けたという点です。しかしここでイエス・キリストの召しには私たちとは異なる点があります。なぜならイエス様は神の御子として使わされた召しだからです。これがアロン系の大祭司とイエス様との違いです。アロンは神様が使われたモーセの通して、祭司として召されました。イエス様がアロン系の大祭司と異なる点は、罪がなかったことです。しかし、イエス様がこの世に来られて住まわれた場所は罪に囲まれていました。それが弱さに包まれていたという表現に含まれています。それにもかかわらず、イエス様は罪のないお方です。そしてイエス様の周りには常に弱い人々がいました。イエス様はルカの福音書4章18章19節でどのような人々と共におられるのか、そして彼らに
ナサルの花をイザヤ書を朗読して宣言されました。私の上に主の御霊がおられる。主が貧しい人々に福音を伝えるようにと私に油注がれたのだから、主は私を使われされた、囚われた人には斜面を盲人には目を開かれることを告げるために、虐げられている人々を自由にし、主の恵みの念を告げ知らせるために、 주님의 영이 내게 내리셨다. 주님께서 내게 기름을 부으셔서 가난한 사람에게 기쁜 소식을 전하게 하셨다. 주님께서 나를 보내셔서 포로된 사람들에게 해방을 선포하고 눈먼 사람들에게 뜸을 선포하고 억눌린 사람들을 풀어주고 주님의 은혜의 해를 선포하게 하셨다. 고래와 예수 사마노 메구민이 요때 데시또 나리 사이시또 사렸다 데시다치와 오나지 요운이 아라와레 마시다. 예수 사마노兄弟 야코보모 죽이는 요운이 가다때 이마스. 父なる神の御前に清く汚れのない宗教は、孤児ややもめたちが困っている時に世話をし、この世から自分を清く守ることです。 하나님 아버지께서 보시기에 깨끗하고 흠이 없는 경건은 고난을 겪고 있는 고아들과 가부들을 돌봐주며 자기를 지켜서 세속에 물들지 않게 하는 것입니다. 私たちの周りにもそのような弱い人々が道あふれていなければならず、決して無視してはなりません。ただ、旧約の祭司たちは常に神様と民との間に立っていました。イエス様の働きにはそのような弱さだけがあったのではありません。十字架の御業が近づくにつれて、イエス様の敵対者たちは、イエス様を自分たちの思惑通りに陥れように罠を仕掛け持ち構えてしまいました。イエス様はそのような人々さえも愛されたのです。生贄を捧げるとは、神様の人間との間で和解の役割を果たすことです。イエス様はご自分がそのために来られたことをはっきりと語られました。先生、よろしくお願いします。はい。人の子が来たのが仕えられるためではなく、かえって仕えるためであり、また多くの人のための贖いの代価として自分の命を与えるためであるのと同じです。 인자는 성김을 받으러 온 것이 아니라 성기로 왔으며 많은 사람을 위하여 자기 목숨을 몸값으로 치러주려고 왔다. 아멘. そしてイエス様は十字架を追われる前、ゲッセマネの祈りでご自分を捧げることと人類のために次のように祈られました。先生、よろしくお願いします。はい。イエスは二度目に離れて行き、祈って言われた。我が父よ、どうしても飲まずには済まされぬ杯でしたら、どうぞ御心の通りをなさってください。 예수께서 다시 두 번째로 가서 기도하셨다. 나의 아버지, 내가 마시지 않고서는 이 잔이 내게서 지나갈 수 없는 것이면 아버지의 뜻대로 해 주십시오. このゲッセマネの祈りはイエス様が大差しとしてご自分を生贄として捧げる備えをされた場面です。主はご自分の思いではなく、父の
父なる神様の御心に完全に従い、十字架への道を歩まれました。このように、イエス様は神の御子として新しい地平を開く大使として来られました。アロンの刑ではなく、メルクチェデクの刑の大祭司として来られました。メルキチェデクについては、また次の機会にさらに扱います。その大祭司は弱い人間と同じ姿になり、叫びと涙を持って願い、決戦までのそのご自分を捧げるまで従われました。その従順の行き、つく先は十字架でした。イエス様は罪のないお方でしたが、私たちの罪を代わりに負い、ただ一度の生贄によって完全な贖いを成し遂げられました。旧約の祭司が毎年繰り返して捧げなければならなかった生贄をイエス様は一度で完全に成し遂げられました。今日の聖書箇所9節では、特攻支援の救いを与えるもの、このことで、韓国語で永遠の救いの源と訳されました。このように語られました。イエス様は、ただ私たちの救いを可能にしてくださった方がありません。これはイエス様が救いの出生であり、始まりであることを意味します。ギリシャ語で源と訳されたアイティオスはあ単なる仲介者ではなく、決定的に責任者、創始者を意味します。これはヘブル人への手紙2章10節で救いの創始者と密接に結びついています。つまり、救いが与えられた理由、救いが可能な理由、救いが保される理由、そのすべてがイエス様のうちにあるということです。それゆえ、イエス様は救いの道であるだけでなく、救いそのものを可能にされたお方です。私たちはイエス様によって救いに至るだけでなく、イエス様ゆえに救いが存在することを信じなければなりません。今や私たちはイエス様によって大胆に神様の御前に進み出る道は開かれました。その道は旧約の大祭司が一人で進んだ道ではなく、イエス・キリストの十字架によって開かれたものへと至る道です。主は私たちを聖なる祭司としてそこへと導いてくださいます。主は今も天の御座の右において私たちのためにために取りなしておられるメルキチェデクの蔵屋に従う生ける大祭司です。愛する生徒の皆さん、私たちはこのイエス様を信じ、より歩むべきです。アメン。イエス様以外には道はありません。
この永遠の大祭司に、大祭司、この大祭司により頼む信仰のうちに、日々神様の恵みの御座へと進み出る祝福された歩みとなりますように願います。アメン。私たちの道、真に命なる主イエス・キリストの恵みと神様の愛と聖霊の慰めと交わりがエデン福音教会の生徒の上にいついつまでもありますように。アメン。